クロップ、メガネかけてないとだいぶ違和感ある。楽しみでオザフトボールでーす。ね、あれも含めて顔みたいなところありますもんね。こうのこうのこうあってクロップっていう感じですよね。というわけで始まりました、トグザフトボール。今日のテーマはこちら、2021-22 シーズン期待の新戦力&新監督特集というわけで、新しい選手が加入して、まあ合流した選手、そうじゃない選手いますけれども、この選手入ってこうなるとかですね、この選手の特徴こうだからこういう戦術にするんじゃないか、で、新しい監督来たからこういう風にチーム変わりますみたいなね、そういう話をすることによってですね、皆さんに今シーズンのヨーロッパの各国のリーグ戦だったりチャンピオンズリーグをより一層楽しみになってもらう、そういった動画になっております。最後まで、よろしければ見ていってください。というわけで行きましょう。まずはですね、セリエ A のユベントスから行きたいと思います。新監督、アレグリになりました。このね、名将がまた就任してくれたということで、楽しみになるのはね、ユベントスがようやくね、ちゃんと最適解で戦ってくれるっていうところですよね。まあ1年目ピルロ2が重かったかもしれませんけれども、そこにその選手使ってその役割やらすのみたいな。ベルナルデスキーサイドバックに使うのはいいけど、高い位置取らせないでウォーカーロールやらせちゃうんだみたいな。ね、ベンタンクールにずっとアンカーやらしてんだみたいな。アンカーっていうか中盤の低い位置ですけどね。そこでベンタンクール散らせないよ。あ、やっぱ失ってチャンピオンズリーグ負けちゃったみたいな。なそういうのいろいろあったじゃないですか。こういうのが基本全部なくなりますね。あ、そのやり方があったかみたいなね。素材から調理法を考えて一番うまい料理作ってくれるアレグリなんで、今季どういったサッカーなのか。ね、直近のアタランタ戦ではですね、リバラがちょっとゼロトップ気味になって、そこにね、空いたスペースのところにベルナルデスキー飛び出していったりとか、ね、ロナウド入ってこようとしたりとかね、中盤の選手、他の選手も狙ったりとか、そういう状況があって、これが軸の形になるのかどうなのか。これですね、今、ラムジーとベンタンクール結構使われてるんですけど、バルサとのプレシーズンマッチとか見ると、やっぱりここの選手たちのポジショニングだったり、ボール引き出すための細かいね、横のステップの移動とか足りなかったりして、結構前からのプレスはまってるっていう、まあ、そういった状況あったんですね。なんで、どうしても低い位置に、そういった、まあ、適材適所の選手が必要ってなると、ね、この選手鍵になると思います。ロカテッリ。ロカテリがですね、低い位置で、インサイドハーフの低め、もしくはね、3センターの真ん中の、まあ、レジスタって言われるポジションで、本当にレジスタの、この低い位置から、テンポよくパス繋ぎつつ、逆サイドにフィードするみたいな、そういったね、長いパスを武器に、する選手なので、で、滑走路で、ね、デゼルビの元でもともとやってましたから、そういったポゼッションサッカーにも、適応力があると。なんで、この、ロカテリが入ることによってですね、中盤に一個その、やりたいサッカーっていうか、ちゃんとボール繋ぐサッカー、そして相手にボール持たれた時に、まあ、ボヌチ・ケイリに中心した堅い守備で、そこからロナウドのカウンターみたいな、このね、2種類のサッカーを高次元でできるようになると思うんです。なんでこのロカテンリが来ると、かつてはですね、まあ、ピルロとマルキージョとビダルとか、ポグバでやってたような、中盤にレジスタがいて、バランサーがいて、そして飛び出す攻撃的な選手がいるっていう、これをですね、今言った、ロカテンリと、そしてベンタンクールだったり、ライビオと、そしてマッケニーだったり、ベルナーデスキとか、ラムジーで、こういうね、この、本当、選手のキャラクター無理やり変えるみたいな、ロカテリ取れなそうだからラムジーにアンカーやらせるみたいな、そういったことをやらないでバランスいい状態で戦力が整うっていうになると思いますので、なんでね、この、アレグリの就任と、そしてロカテリが来た時に、目指す、サッカー、そのね、最適解が今季どういった形になるのかっていう、このポイントね、注目して、今季ユベントス見ていきましょう。続いて、ラツィオですね。ラツィオに関しては、サンリ監督就任しました。サンリが就任して、このね、今までインザーギで5-3-2のサッカーでやってたところから、本当にね、一気にサンリ色に染めましたね。4-1-4-1にして、そこからまあセンターバックがボール持った時に、ね、ボールホルダーに一番近い時の斜め後ろすぐポジショニング取って、ね、斜めのパスでどんどん前進させるかと思いきや、一個前のね、ダイヤモンドの頂点のとこ出して、そこからのレイオフで落として、相手がね、どんどん寄ってきたら逆サイド展開するっていう、本当ナポリでやってたようなサッカー。で、そんな中でね、注目の選手は、まあ有名ですけども、インモービルですね。インモービレが、メルテンスとイグアインを合わせたような、そんな役割をやっています。低い位置で繋ぎながら、裏にどんどん出ていってクロスにも合わせるっていう、ほんと二人のいいところを取ったようなサッカーで、ポゼッションにもちゃんと関与しながら、瞬間的なスピードだったり、ポジショニングの良さで、得点を取っています。で、このインモービレが開けたスペースに、ミリンコビッチが、狙って飛び出すみたいなシーンも、シーズン始まったらあると思いますので、なんでこういったね、サンリとラツィオ、このユベントスでできなかったサンリの理想みたいな、ね、どうしてもね、そういうなんかこう、やり
りたいレシピっていうか、この料理作るんだってなった時に、その素材がない時にね、じゃあ妥協みたいなのをね、ちょっと賛理できなそうなんで、ってなるとね、こうナポリ時代にハムシクがいたからできたサッカーみたいなのがですね、もしかしたらこのラツィオになってね、こうミレンコビッチとか、まあ他のキャラクターにその選手がね抜擢されるかもしれないですけど、そういう賛理が思うサッカーをまあやってくれる、それに挑戦しようとして、この取り組んでくれるような、そんな選手たちと出会って化学変化起きて、タイトルは取れないけどもラツィオのサッカーいいよねみたいな、まあそういうシーズンになるのかなっていうふうに、僕は思いますね。で、ここからプレミアの話いきましょう。ユナイテッド、マンチェスターユナイテッドに関しては、まあサンチョが加入しまして、ね、開幕戦控えから出場でしたけれども、ね、いいシーンありました。僕ですね、サンチョやっぱドリブル突破よく言われますけれども、キックの質、非常にスピードがあってですね、ただスピードあるんだけど、味方にとって厳しいボールじゃない、止めやすそうなボールを蹴るんで、キックの一個一個、ショートパス、ロングキック、その質が高いのがサンチョの良さだと思います。ただポジショニングね、降りてきすぎたりとか、パスコース作れてないとか、裏抜けないとか、そういうね、いろいろ細かく気になるところはあるんで、ね、ハイライトで活躍している試合はあるけども、90分通すと、おいっていうシーンがあるっていうのが、まあ今季続いて、うん、ちょっとマルシャル感のあるサンチョなんだけど、そこがね、こう治っていくのかどうなのか。なんで、サンチョに関してはですね、このハーランド加入した当初、いいとこ走っての出さないみたいな現象よくドルトムントであったんですよ。それがやっぱハーランドも結果残してきて、サンチョがですね、どんどん使うようになってみたいな、そういう認めたやつには出すぜみたいな、そういうね、その辺もちょっとネイマールっぽさがあるんですけどね、結構サンチョネイマール結構似てるなっていう、まあそういうシーンとかありまして。なんで、やっぱりユナイテッドだとブルーノ・フェルナンデスがいろんな選手にね、こう、ディレクションして、ポジショニングとかそういうね、サッカー IQ 面成長させてあげるみたいな、ルーク・ショーとかグリーンウッドとかいろいろあるじゃないですか、そういう現象。なんでこれが、サンチョにも起きるのかどうなのか。なんでこのサンチョ・グリーンウッドの心関係性みたいなのをですね、僕的には注目しています。あとはバランが加入して、ね、前にもちょっと取り上げたんで短めになりますけど、スピードとビルドアップにおいてですね、確実にユナイテッドレベルアップさせてくれると思いますね。ただ問題はメンタリティで、ラモスがいない試合だったりですとか、ちょっと自分のね、ビルドアップのミスから失点してってなると、そっからカタカタっと崩れちゃうのが、うん、バランのね、弱点になりますので、なので、そうなると、マグアイア。このね、マグアイアが崩れないことがバランのパフォーマンスを保つっていう、ここ連動するのかなというふうに思いまして、今季のバラン。このね、マグアイアの出来にもかかってたりするのかなというふうに思います。で、続いてはスパーズですね。これがですね、一気に楽しみになりました。ヌノサント監督。やり方がシティ戦開幕戦めちゃくちゃ割り切ってましたね。もう、ビルドアップなんかしねえみたいなね。もう、シティに持たせてそこからカウンター狙うんだと。逆にシティはね、スパーズがどう出てくるかわからなくてっていうか、まあ、選択肢が多すぎて、そんな中でサイドバックの選手が、2トップに対するポジショニングと3トップに対するポジショニングのちょっとした違いで迷ってしまっていたように、僕には感じました。で、そのヌノサント監督のですね、もうキーパーがボール持った時のセンターバックの位置取り、もう最初からつなぐ気なく飛ばして相手ボールになるけれども、相手がねこうサイドバック上げてきてるその裏をね、サイドアタッカー的な前線の3枚の選手で誰か使うっていうので、ソン・フンミンがうまくそこ使ったっていう、このね割り切ったやり方。ウルブス時代もですね、ユナイテッド相手にサイドバックの裏を使ったりですとかね、 5-3-2 でサイド圧縮してみたいなやり方もやっていましたので、こういう風に自分たちがボールを持って主導権を握る試合とそうじゃない試合っていうところでスタイルをガンガン使い分けていくんだろうなというふうに、そういうふうに思います。で、今回 4-3-3 使いましたけれども、今後ですね、ウルブスでやってた 3-4-3 がベースになってくるってなると、センターバックのね、枚数っていうのが必要になってくるので、ね、アルデルバイデルと出てったら残念ですけれども、ロメロ加入して、冨安加入の噂もあって、で、タンガンガとかね、ダビンソン・サンチェスがいいパフォーマンスしましたので、そこのね、枚数と質がしっかり揃っていったら、ね、ヌノ・サント監督のね、守備のね、割り切った戦術とかもあって、チーム力がすごくアップすると思います。で、あとはブライアン・ヒル獲得しまして、この選手もね、シャドウとかウィングに置かれるタイプの選手ですので、ケインが残ったらね、ブライアン・ヒルとかモーラとかソン・フンミンがシャドウになって、テナーとデリアリが一列低い位置のね、中盤の今回みたいにインサイドアークとかダブルボランチの一角とか、そういうに使われると思うんで、デリアリの役割が変わって、その役割をデリアリがどういう風にですね、担っていくのか、ね、前線に出ていってね、攻撃に厚みつけれるけど、もともと技術もある選手ですので、このデリアリの一列下がったところの仕事みたいなところがですね、今季の注目ポイントだと思います。で、あとはリバプール、まあ、新加入選手コナテになるんですけれども、まあマティプとね、ファンダイクが当然ねすごく主力で、いいパフォーマンスしてるんで、このコナテがサイドバック使われたりというパターンもあるのか。そうするとね、アレクサンダーアーノルドが中盤に使えますので、ワイナルド
でも出ていって駒的に少なくなったところにずっとね待望してる人もいるアレクサンダー・アーノルド中盤っていうところでこう補填が叶えますよね。あの開幕戦の感じだとあのどうしてもね中盤の選手の質であのファビーニョがいないとやっぱりアンカーがミルナーすごいいいんですけども、ミルナーもチェンバレンもあのナビゲーターも縦パス入れるのあんまり得意じゃなくて体の向きで騙したりとかできないんで、やっぱりファビーニョがいるといないとって全然違いますし、ファビーニョがいても怪我がちのヘンダーソン、あとはねあの年齢もあるミルナーとかねナビゲーターとかチェンバレンとか瞬間的に良かったりとかするけども、ポジショニングとかこのね、平均値で見ると結構ねあの仕事のこの出来にブレがあるみたいな選手なんで、どうしてもここにねサウルとか中盤でねこうアクセントつけれたりとかポジショニングでちゃんと味方助けられる選手が欲しくなるんで、この辺は南野のね、この活躍とか期待したいポイントです。あとはね一番の新戦力で言ったらやっぱりアンフィールドのね、あの前のお客さんの中でやれるみたいな、よく言われるモチベーションドーピングみたいなね、そういったねモチベーション面でアンフィールドがねまた難攻不落の城になるみたいな、そういった風になればいいなという風に思いますので、復帰したファンダイク、そしてねサポーターの力っていうところがねどのぐらいプラスの要素をもたらすのか、注目のポイントです。であとはレスターね、あのちょっとこの間の生配信前に見れなかったんで見たんですけれどもね、ダカがまだ出てなかったですね。このアスリート能力的にすごい高そうで裏抜け貪欲にしますし守備もしっかりするね、さすがザルツブルクが来たなみたいな、そういった選手なんで、これがねあのボール持ったところで味方と絡んでっていう、こうバーディーのねただ速いだけじゃなくてそういった気の利いた働きみたいなのがどのぐらいできるのか、ポストプレーとかも上手いですし味方とね連携しながらゴール前に入っていけるスペースがない中でも活躍できるのがバーディーの良さですので、この辺ねダカがどのぐらい、まあ、受け継げるっていうか、あのバーディーがいない時にねその部分でも活躍できるのか、その辺が注目ポイントです。あとはですね、スマレ、エンディディとテイルマンスの間みたいな、ポグバをちょっと堅実にしたみたいな、そういうタイプの選手で、先日はね 5-3-2 にシステム変えて中盤1枚増やしてね、エンディディとティーレマンスにスマレっていうすごい硬い中盤になっていましたので、このスマレがいるっていうのはその2人がいない時、もしくはそういう風にね守備的に戦うっていう風に決めた時にすごく大きなねあの戦力だと思います。であとはベステルゴーはねあの3バックの真ん中に使われる巨人って感じの選手なんですけど、サウサンプトン時代はちょっとビルドアップでねあのいる位置がちょっと中寄りすぎて外と線つながんないとか気になった選手で、ただこの間3バックの真ん中に使われてね、あの相手がねあのアダマトラオレなんで吹っ飛ばされたのしょうがないのかなって思いつつ、やっぱりソユンチと組ませるねアマーティーからちゃんとレベルアップさせるセンターバックっていうところではちょっと弱いなって正直思ってしまいますので、これなんかホハナ戻ってくるとかエバース戻ってくるとか、そういうねあのやっぱりソユンチのパートナーっていうのがね、よくならないとね、アマーティーでねあの無失点抑えられてるのをね、このロジャース監督すごいなっていうふうに思いますけれども、新戦力としてはそこまで期待しなくて3バック化した時とかその空中戦で必要な時に出てきてっていう感じの選手なのかなって思いますね。でマンチェスターシティ、マンチェスターシティに関してはペップが 2-3-5 システム取り入れました。これがですね現状規格倒れになっているような状況ですね。このシステム、フォーメーション図で説明しますと、4バックに対してですねこの、5エリア取るっていうのは、ね、4対5で数的優位になるっていうのの優位性っていうのはもう皆さん結構ご存知だと思うんですよ。でここにですねボールを送る形として3バックで両脇運べるみたいなところと、 2-3-5 に関してはこれね2バックになるんですけれども、その前に3人いることによってですね、それによって2トップの、まあ、前線のフォワードラインをパスで越えられてスピーディーに越えられてそこから一列させると。でここに相手のマークが釣り出されたら外の線をつないで斜めに入れるか、ここずれて縦のここにねまっすぐ入れるかとか、なんでこの真ん中の選手のですね、状況によってのセンターバックの判断とこの選手のパスコースを作る、まあ、動きっていうか相手の釣り出しっていうのが結構重要になってきますね。そういったまあ中入ってくるサイドバックに判断を要求するようなそんなシステムですので、現状メンディには荷が重いです。ただこの形をやるメリット、前偽サイドバック 2.0 というふうに説明しましたけれども、中入ってきてビルドアップに参加してフィルターにもなるってだけじゃなく、この高い位置からですねビルドアップできると、そこからねオーバーラップで一つ厚みをつけられるっていうところがありますので、自分たちがアップデートしないと、新シーズンでね王者に対してですねいろんな研究をしてくる相手ですので、相手の対策に対する対応策っていうのを考えると 2-3-5 システムっていうのはですねすごくいいんですけど、ただこれはですね肩を上がった時に肩方がちゃんとバランスを取ったりですとか、ここで
ボールを受けれる時の判断、受けれない時の判断っていうのも、このね、その時によってちゃんと考えなきゃいけないんで、サイドバックのスペックがどうしてもすごく必要になってくる。アラバ、ラムだったらできるけど、メンディ、カンセロだと現状はですね、やること多くなりすぎて、正直キャパオーバーになっているところがありますので、ペップがこのまま選手たちを信じてこれをやり続けるのか、やり方を変えるのか、そういったね、今回新監督ではなかったですけど、新戦術っていうところで今回取り上げさせていただきました。新戦力に関してはグリーリッシュとかあるんですけど、ケインが加入するかどうかその辺決まった後、またマンチェスターシティの動画作りますので、その時にお楽しみに。というわけで続いてはですね、バルセロナ。バルセロナに関しては、まあ4人の選手を挙げたいと思います。1人はまずメンフィス。個人打開力と周りとの共有力が高いですね。バルセロナに対してレアル・ソシエダが前からガンガンプレス来てましたけれども、それをね、味方との連携だけじゃなくて、自分自身のですね、能力によって、こう、フリックっていうか、ね、相手が強烈に寄せてきてるから、そこをね、ワンタッチで相手の上通して、自分で行こうとしてファウルもらったみたいな、そういったシーンもありますので、ああいった、ただ周りと、調和するだけじゃなくて、自分のね、この個人突破で、状況を変えられるみたいな選手は、メッシがいなくなったバルセロナにおいて、すごく重要視されると思います。で、あとは2個。ニコ・ゴンザレスがですね、すごく体格いい、ゴレツカみたいな体格の選手で、まだですね、特徴が低い位置で散らすのか、どんどん前出てくのかっていうのが、ちょっと分かりにくい、インサイドハーフとかアンカーに使われるタイプの選手だと思うんですけれども、この選手がですね、バルセロナにね、こう、技術とね、さらなるパワーっていうのを与えてくれる、もしかしたらバルサのね、ミリンコビッチ・サビッチみたいな、もしくはゴレツカみたいな存在になってくれるんじゃないかっていうところで、注目しています。あとはデミル。これはもうバルサ版ベルナード・シューバーになってくれればなって思いますね。気の利く動きとですね、左利きで中への、まあ、カットインだったり逆サイドへのパスとかをできる選手ですので、このデミルのね、出番がどのぐらい今季与えられるか。あとはエリック・ガルシア。まあ、ピケの横でのビルドアップでですね、ピケは結構堅実に繋いでって感じなんですけれども、エリック・ガルシアはね、もうどんどんサイドチェンジしてっていう感じなんで、そこの補完性、あとは相手が強くなった時の、まあ、裏ケアとかが苦手な選手なんで、その辺をちゃんとできるか。そういうのができればですね、すごく、まあ、ビルドアップを、安定させられるキック精度とセンスを持ってる選手なんで、今季注目だと思います。で、レアル・マドリ。やっぱりアラバですよね。アラバに関しては本当にね、スピードと、まあ、サッカー IQ と技術、キック精度全部持ってる選手で、もう単純に足のピッチがめちゃくちゃ速いですね。ギュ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 って感じで裏抜けしていく選手に追いつけますし、ね、その感じでどんどんね、前にボールを運んでいって、ね、そこまで運んでくれんのって感じで運んで起点作るみたいなシーンもあって、で、味方に預けた後の、ポジショニングのね、取り方もサイドバック、センターバック、両方でもう完璧なんで、なんでこのアラバのね、獲得っていうのは、まあ、レアル・マドリードにとって、まあ、当然ですけど、めちゃくちゃ大きいと思います。で、あとは新戦力ではないですけど、新しい起用法っていうところでは、アセンシオ。試合のね、最後の7分ぐらいですかね、インサイドハーフで使われて、これがですね、まあ、最後の方で、新しい戦力試す的な感じでアンチェロッティ使ったのか、今季ガンガンここで使っていくのか、得点演出するパスワークにも絡んでいましたし、アセンシオのインサイドハーフ起用っていうのはどんどんね、この前線に出ていくっていうベンゼマ空けたスペース使う問題っていうのも解決してくれると思いますので、アセンシオね、サイドに使われるよりもサイドに使われたら中入ってきてほしいんですけど、張らされるって役割が多かったんで、これが結構中でですね、ボール絡みながらゲーム作って必要な時に飛び込んだり、得意のね、左足の強烈な、精度の高いキックを見せてくれて、レアルマドリーを助けられる、そんな存在についになってくれるんじゃないかなっていうところで注目の選手です。そしてそんな起用してくれる監督、アンチェロッティ。この人もですね、一応新監督でしたね。まあ前にやってたんで、アレグリパターンですけれども、アンチェロッティに関してはですね、選手のガス抜きが得意で、ね、ほんとね、上の言うこともいい感じ聞きつつ、下の選手たちもいい感じになだめつつっていう、最高の中間管理職感あります。なんで今のレアル・マドリード、このね、戦力的には売りたかったベイルとかイスコが残って、で、新しいロドリゴとか、まあビニシウスとかが台頭してきて、みたいな。で、ディフェンスライン入れ替わってって感じなんで、ディフェンスに関しては、正直バラン、ラモスどっちも抜けちゃってアラバしか入ってきてないんで、ちょっと総合値落ちてるところをアンチェロッティのですね、まあそういった守備固められる能力で上げつつ、前線の組み合わせに関しては、ベテラン、なだめつつも使って若手とですね、いい感じに世代交代していくっていう、実際にですね、このレアル・マドリードの今の状況とアンチェロッティの能力考えたら、すごくね、組み合わせ的には、まあ、いい状況なのかなというふうに思いまして、前線のね、人数を飽和した状況でどういうね、この前回のディマリアインサイドハーフ的な発明を、今回のアセンシオインサイドハーフでしてるのか、そしてディフェンスラインのね、まあ、そういったちょっと脆くなったところを戦術的なところでカバーするのか、この辺が注目のポイントだと思います。そして最後はパリ・サンジェルマンですね。ハキミ、ワイナウドゥム、ドンナルンバ、セルヒオ・ラモス、そしてメッシっていうね、もうどこのキャリアモードすかっていう感じのね、そんなチームになってるんですけども、ほんとね、この無理やり興奮させられる感じ、
絶対にパリサンジェルマン見るよなっていうような、そんなね、もう目をグッと向けられるような、そんなチームになりました。でですね、この今言ったような5人が全員スタメンで出るみたいな、まあそんなチーム正直見たいですよね。ただ既存の戦力とのバランスだったりとかポジションの配置とかもあるんで、なんでこれ無理なのかなと思ったら、やる方法あったらですね、それがこちら。はい、キンペンペサイドバックに押し込んでみました。ね、甘栗剥いちゃいましたみたいに言いましたけれども、クルザーがリオン移籍決まりそうになってダメになってみたいな話聞いて、残ったサイドバックはね、現状使われてるディアロがいて、で、戻ってくるようなベルナトがいてっていう感じで分かってるんですよ。分かってはいるんですけれども、ラモス、マルキーニョス、キンペンペ一緒に使う場合、まあ、マルキーニョスの中盤っていうのもありです。で、そうするとね、まあ、サイドバックにディアロっていうセンターバック型のキャラクターってなるんですけれども、中盤にね、ベラッティいて、ね、ゲイエいて、ダニーロいてって、あげない選手怒られそうですけどね、入ったワイナウトもいてって感じなんで、なんで全員使うにはですね、やっぱりセンターバックからサイドバックにキンペンペ置いて、こっから可変させるっていう形ですね。で、この状態だと、普通に考えたらこのメッシトップ下のディマリア、ネイマールじゃないですか。ただこれだと可変で、センターバックこっちにこうスライドしてきて、ハキミ上がると。ってなると、ネイマール外に張り出すことになって、メッシ、ディマリアっていう、ちょっと違和感のある可変になるんですね。なんで左の大外張らせる選手をディマリアにしたいってなると、左のサイドハックにディマリアを置くと。ただ右からネイマールここ入ってきて、ここっていうのは違和感があると。だったらメッシこっちじゃんってなるんですけど、これ可変戻すとわかりやすいんですが、メッシこっちでね、守備することになっちゃうんで、メッシ右サイドアップダウンさせるのどうなんだってなると、ここで出たのがですね、ゼロトップアンですね。エンバペが右サイドに、まあ、行くと言いますか、まあ置いておくことしまして、メッシゼロトップの2列目ネイマール、そしてディマリアンしますと、こっからの可変で、左、左、左、ハキミ上がってきます。だからエンバペ中入ります。ネイマール左のレーン移ります。ディマリア幅取ります。で、ここは攻撃の時に入れ替わって、で、メッシとかが、まあ、降りてきたりしたら、エンバペが出ていってっていう感じで、攻撃の時にはこういう風に改変すると。で、ワイナドゥムのパートナーはその時にコンディションいい人だったりですとか、ね、まあ、普通にディアルとかのパフォーマンス良かったら、マルキーニョス1列上げて、ね、右からラモス、キンペンベ、まあ、こう名前書いてないですけど、ディアロみたいな。まあ、そういった形もいいと思いますので、なんでね、こういう風に、ちょっとキンペンベに無理してもらえばですね、こういう、やり方も見られるなっていうのを思いまして、ここからね、またベルナトが復帰したら両サイドバック上がって、ね、マルキーニョスアンカー落ちて、じゃあダブルボランチ誰になるんだとか、またいろんな問題出てくるんですけど、現状、ね、新しい買い物したね、服を全部着て街に出たいっていうね、そんなね、乙女のような気持ちでですね、フォーメーションを作るとこういう風になりましたので、皆さんに紹介させていただきました。といったわけでいかがだったでしょうか。チェルシーはね、先日動画作ったので、今回省かせていただきまして、アーセナルに関してはですね、ここも別に動画作ります。なんでその辺も楽しみにしていてください。面白い動画だと思ったら、いいね、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。皆さんの期待の新戦力、新監督も書き込んでね。レオザフットボールでした。